40年にわたり日本の暴力社会の帝王として君臨した松井和久組長が死亡したことにより佐橋組内部で後継者をめぐる混乱が起きる恐れがあるとみられています。お前らどこまで俺を担ぐ気があるんじゃ。聞かせや。わしら追いかけても何もあるかい。親父のことは俺にしか分からんのや。俺は誰とも不満言うとるやな。ちょっと待っておくんなれ。お前ら俺が言うまで動くなよ。わしの目に狂いはなかった。なんだよ。やりゃガキンコルからの人殺しやろ。俺は生き様、あいつは死に様や。どうせうんこの世の中じゃ。戦後40年にわたり日本の暴力社会の帝王として君臨した松井和久組長が死亡したことにより佐橋組内部で後継者をめぐる混乱が起きる恐れがあるとみられています。お前らどこまで俺を担ぐ気があるんじゃ。聞かせや。わしら追いかけても何もあるかい。親父のことは俺にしか分からんのや。俺は誰とも組まん言うとるやろ。ちょっと待っておくんなれ。お前ら俺が言うまで動くなよ。篠崎の下道は生じやがった。なんだよ。俺に借りがあると思うなよ。ガキの頃に俺がやったことはお前を助けようと思ってやったんじゃない。二度と顔見せるな。中東や。わしが足軽やないやぞ。ここらで腹決めてほしい。お前の手に負えんねやったらそんなもんやろ。勝手に走ったらただじゃつまんぞ。わしの目に狂いはなかった。俺は生き様、あいつは死に様や。我りゃガキンコルからの人殺しやろ。わしが仲やるとっちゃるけん。いつも腹すかして野良犬みたいにガツガツしてて俺の後ばっかりついてきた。どうせうんこの世の中じゃ。